今日はシーズンシートの魅力を余すところなくお伝えします。一塁側迫力あるな。見てください、グランドが目の前に感じるこの距離感。まあ、やっぱりファイターズの選手が近いっていうことじゃないですかね。あの試合前の練習もファイターズの選手を近くで見られますし、その辺が一塁側の魅力かなと思います。座り心地も最高ですね。まあ、なんといってもバックネット裏は優越感に浸れるところですからね。選手たちはすごく近くで見られますし、それでいて球場全体が見渡せる、もう本当にこれ以上ない優越感を僕は感じられました。北海道の魅力的な食材がたくさん詰まった場所だと思うので、野球を楽しむ以外にも楽しめるポイントがいっぱいある。フィールドがすごく見渡せる、あの開放感がまず三塁側にはある。今まで日本にあった既存の野球場とは全然違う風景ですし、海外の球場に来た感じがすごくするんですよね。また新しいこう野球感っていうのを感じられるんじゃないかなと思います。やっぱり三塁側もいいな。外野席は全体を見渡せるのが魅力ですね。正直外野席ってすごく遠いと思っていたんですけど、エスコンフィールドの外野席はすごく近く感じられる、それでいて全体を見渡せるので本当にお得な席なんじゃないかなと正直思っています。投手のブルペンが外野席側にあるっていうことがまず珍しいで、やっぱりその選手たちが投げてるシーンをちゃんと見て、で中継ぎピッチャーが試合に入っていく姿っていうのを応援リアルにできるので、それはすごくファンとしては楽しいんじゃないかなと思います。もう空と芝は野球ファンの夢ですよね。エスコンフィールドすごいね、いいよね、行ってみたいよねっていう声をいただくんですよ。その時に自分がシーズンシート持ってると、ぜひ行ってくださいって招待できるんですよね。でそうするとそれを機にすごく仲良くなれる、それがシーズンシートを持ってることの強みというか、なんかそれが仲良くなるためにすごく大きく役立つ時があるんだなっていうのを僕はこの1年間すごく感じましたね。七つ星横丁やフードホールバイ日本ハムなど充実したグルメがあったり、サウナに入りながら野球の試合が生で見られるタワーイレブンに子どもたちの遊び場も充実しています。僕の会社のお客さんや社員のみんなもエスコンフィールドに来るとみんな大喜びしてくれます。取引先にプレゼントしたり、社員やその家族に楽しんでもらっています。シーズンシートは僕が自信を持っておすすめしたいですね。それぞれのシーズンシートからのリポートいかがだったでしょうか。ぜひエスコンフィールド北海道に足を運んでみてください。